い、どうもこんにちは、ギタリストのバックンです。1ミリも知らないけども初見で弾いてみたシリーズ第4弾ダン、今回の楽曲はこちらダン。アドさんっていうシンガーが歌っているうっせぇわっていう楽曲ですね。はい、こちらなんですけども今かなり人気らしくてですね、僕はちょっと全然知らなかったんですけれど、こちらの楽曲なんと1ヶ月ちょっとで1000万再生回数、 YouTube の再生回数が1000万回という驚異的な伸び率を誇っている楽曲ですね。作られた方が手動さんという方なんですけれども、手動さんというボーカロイドプロデューサーの方が作られたんですけれども、こちらをアドさんという方が歌ってらっしゃるということですね。アドさんという方、ちょっと調べたんですけど、なんと18歳の女性のシンガーさんなんですけれども、18歳でこんないろんな表現ができる歌い方をされる方ってなかなか珍しくて、もうかなり歌が上手い方なので、ぜひ皆さん聴いてみてください。早速行きましょう、どうぞ。正しさとは愚かさとは、それが何か見せつけて、社会人には当然のルールです。はぁ、うっせぇうっせぇうっせぇわ、あなたが思うより健康です。一切が細胞ようなあなたじゃわからないかもね。ああよく似合うそのかもなくわけもないメロディ、うっせぇうっせぇうっせぇわ、頭の出来が違うので問題はなし。はい、皆さんはいかがでしたでしょうか。今回の感想としてはやっぱりめちゃくちゃ難しかったですね。今回も
前回と一緒でボーカロイドの曲って結構セオリーに反するところがあるので、そこがかなり難しかったですね。なんでしばらくボーカロの曲やりたくないです。最近思ったんですけど、初めの音量のバランスがあんまりまだちょっと慣れてなくて聞き取りづらかったっていうのもちょっと若干あります。これもただ自分の設定のミスなんですけれど、ただここ取り直しちゃうと初見じゃなくなっちゃうんで、そのままやっちゃったんですけど、やっぱそこの部分の音量のバランスっていうのをもうちょっと考えてやらないと、そもそもの音源の音が聞き取れない状態なのにギターがでかすぎるだったり、もう逆に自分の音が聞こえない状態だとやっぱり音って取れないんで、そこをちょっとこれから改善はしていきたいですね。はい、なのでまあこのシリーズもうちょっと続けていこうと思ってるので、この曲に関してはやっぱりちょっと悔しすぎますね。初めて止まっちゃったんで、リベンジします。公約する、リベンジします。ちゃんと練習したのを弾けるようになって、またちょっと動画にして残していきたいなと思ってますので、またその時はご期待ください。ここに一回初見で弾いてみろっていう曲あればコメントでじゃんじゃん残していただければと思います。ではまた皆様、次回の動画で会いましょう。バイバイ。